明日のキャンパス最強男子バレーということで、これはやっぱりお伝えしなきゃいけないだろうということですね。ちょうど6月30日、今日の夜中ですね。日付としては本当は7月1日なんですが、深夜3時から、日本対フランス戦、バレーボールネーションズリーグ男子決勝です。決勝です。金メダルをかけて、すごいですね。今世界ランク2位なんですけども、最強ですね。史上最強男子バレーがやってきたということで、これは見逃せないと。パリオリンピックに向けても優勝候補ですね。金メダル候補になりつつある史上最強日本男子バレーということですが、これのライブがなんと深夜3時からですね。で、これ実は準決勝がすごかったんですね。私見れなかったんですけど、3セット練習です。ところが内容がすごくて、もうデュースですよね。で、もう最後、第3セットなんか30点台の争いになったというデュースを繰り返してね。すごかったですね。で、しかもここで一番大事なのはバレーボールってやっぱり20点取ってから25点までが勝負で。で、そこでいかにこう、失点をせずに得点を重ねるかってね。で、競り負けないという。で、バレーボールってやっぱりもう1点、まあ卓球と一緒でね、やっぱり取られるのはある意味しょうがないんで、まあ一方的なワンサイドゲームになることもあるんですけれども、基本はやっぱり競り合うわけですよね。力が互角だとね。で、最後の集中力ですよね。最後で競り負けないという。ここなんですよね。この決定力を最終盤で持てるかどうかでも勝つか負けるか紙一重で決まるという、そのまさに紙一重の試合が準決勝だったわけですね。で、日本対フランス。で、フランスには結構勝ってるわけですよね。ランキングでも日本の方が上ですから。これはね、金メダルの可能性があるわけですよ。で、もう一躍パリオリンピック金メダル候補、最有力候補が日本男子バレーということになってくるということで、これはすごい50何年ぶりの出来事です。で、金メダルは取ったことないんじゃないかな、日本バレーは。その時銀メダルで。で、女子バレーも強くなってきてね、銀メダル取っちゃいましたからね。銀メダル取っちゃった。男子バレーはこれで金ということで、パリでは、バレーのメダルが見れるだろうと。で、その前哨戦ですね。としてのこのネーションズリーグ、もう男子バレー、これ必見ですね。歴史的な、金メダルですね。パリオリンピックも見逃せませんが、とにかくこれは深夜ですけど、録画予約しましたけど、ライブで見れるかどうか。わかりません。今日は早く寝て早く起きるか。ね、どうするかね。難しいとこですけど。バレーボール、ネーションズリーグ、男子決勝、楽しみですね。準決勝の方がやっぱり結構厳しい相手だった。ただね、ここで気を抜くとフランスといえども危ないですからね。フランスも必死ですから。しかもパリオリンピックの開催国ですからね。意地があると思います。ということで、最強男子バレー。必見ですね。ぜひ録画じゃなくてライブで見たいですね。これはね。まあ、そんな感じで、急遽、明日のキャンパス。ね、こういうのを見ると、すごく明日に希望が持てますね。なんとなくね。希望の持てない出来事がいっぱいあるので、周りを見渡すとね、やっぱりこういうのはいいですね。ということで、最強、史上最強男子バレーに期待したいと思います。はい。以上、明日のキャンパスでした。ではまた。